皆さんこんばんは。여러분 안녕하세요。寒いので上着着てきます。狭いな。狭いな。狭いな。目もかゆいしなあ、やられてます花粉に。8時まで、みんな8時か。わくしゃみが止まらない。まるちゃんさん40。くしゃみがないな。どれみちごっこさんそれじゃあ仲いい。すっぺんですよ。めっちゃ不細工でごめんなさい。夜中のカップラーメン危険だけどさ、めっちゃ美味しいよね。お腹すいたってお湯沸かしてパッ食べて、うまー。花粉症絶対今日きついよ。だ晴れだもん今日。多分間違えたー。358。待って間違えた。やばいやばい。わあうわ初任給初めてのお給料。うわあ、花粉症の薬昨日寝落ちしたから飲んでないや。だからだ。買っていくです。あ、してたわ。網に入ります。あ、くしゃみ。わしょい。消えた。待って、ちょっとくしゃみしたら照明消えてん。くしゃみです。はい。はい。くっそー。くしゃみ止まんなくて鼻水こんなに出るってぐらいさ、ツーッつって。そう、今も鼻かゆいね。おおほらね、わかる。
ゃかわいいパンダありがとうね。でもそうなんだ。でも昔より落ち着いてきたならよかったね。ねでもいつ出てくるか分かんないからね。やばいさ、花粉症にはウレタンマスクが